こんにちは、豊田です。今回は現代最先端ジャズドラマーの一人、マーク・ジュリアナ式練習方法の一つをご紹介いたします。まずおそらく他楽器の方からすれば誰それって感じになりますが、日本での演奏はもちろん、ドラムマガジンでもたまにインタビューを受けていたりしていて、流行りに敏感なドラマーさんの中ではとても有名なのではないでしょうか。ベーシストのアビシャイ・コヘン、ピアニストのブラッド・メルド、素晴らしいボーカリストであり奥さんでもあるグレッチェン・パーラトなどのトップジャズプレイヤーとも共演を重ねるドラマーであり、特に2016年に他界されたデビッド・ボーイの最後の作品ブラックスターに参加することでグラミー賞にもノミネートされ、一躍脚光を浴びました。そのスタイルはジャズのみならずロックやエレクトロミュージックから影響を受けており、正確無比だけど熱いプレーが特徴的です。そんなマークが作った渾身の教材Exploring Your Creativity on the Drum Set から抜粋してお届けいたします。マークは本書でドロップというコンセプトを提唱しており、これは一つずつの音楽のツールの頭文字を取ったもので、 D はダイナミクス、演奏中の音量、 R はレート、サブディビジョン、8分音符、3連符、16分音符などなどですね。 O はオーケストレーション、どこを叩くか何を鳴らすか。 P はフレージング、パルスに対してどのタイミングで演奏するか。この4つを合わせてドロップということですね。今回はこの中のオーケストレーションのセクションからセブンサウンズをご紹介いたします。ドラムセットはとても自由に組める楽器でもあり、フレーズの組み合わせも無限大ですが、基本のキック、スネア、ハイハットの3つだけでどれだけ組み合わせができるかを探ることにより、即興力、インプロビゼーションを発展させることを重視しています。基本のこの3点では7つの組み合わせが考えられますね。まず単音でキック、スネア、ハイハット、この3つですね。次に2音同時はキック、ハイハット、スネア、ハイハット、キック、スネアと、これも3つの組み合わせになりますね。そして最後にキック、スネア、ハイハット、すべて同時で1つで合計7つになります。次にこの中でインプロビゼーション、即興に使うパート、伴奏に使うパートに分けて考えます。制約の中で創造的になるということですね。書籍では16分音符や3連符にも分けて組み合わせを紹介していますが、今回は取り組みやすい四部8分音符でご紹介しています。例えば伴奏がスネア、ハイハットで、このように刻む場合はキックがインプロになります。例えばこんな感じですね。また伴奏がこのようにキック、ハイハットだとスネアがインプロになります。例えばこんな感じですね。とこのように組み合わせによって役割を変えていくんですね。とはいえ初めから自由に動くにはちょっと大変だよという方もいらっしゃるかと思いますので、今回は前準備としてこのインプロ部分を有名な教則本シンコペーションブックのエクササイズ1に当てはめて、思ったところに手足が出るように慣れていきましょう。なお今回の譜面は下の概要欄からメルマガ登録していただけますと無料にてご利用いただけますので、ぜひご検討ください。それではやっていきましょう。シンコペーションブックのエクササイズ1は40小節あるのですが、このページ全てやってしまうと動画的にちょっと長くなってしまいますので、プレイする長さは8小節を上から順番に抜き出していきます。もちろん実際にやられる場合は全て通してをお勧めいたします。また伴奏に使う音を頭に2小節プレイしてからインプロに入ります。ではまずはスネア、ハイハットで伴奏、キックでインプロです。8ビートに慣れてきた方はこのようにキックを自由に動かすのはとてもいい練習ですね。次はキック、ハイハットで伴奏、スネアでインプロです。シンコペーションブックエクササイズ1は9から16小節をプレイしています。
こんな感じですね。ボサノバ、サンバの動きとしても捉えられますね。次はスネアキックで伴奏、ハイハットでインプロです。シンコペーションブックエクササイズ版の17から24小節目をプレイしています。こんな感じですね。バスドラ4通知、スネア24なので、ディスコビートで遊んでいる感じですかね。次は伴奏はスネアだけ。インプロはハイハットとキックです。シンコペーションブックエクササイズ1は25から32小節目をプレイしています。ちょっとトリッキーになってきましたね。スネアの安定感が重要です。次はバスドラのみ伴奏でハイハット、スネアでインプロしています。シンコペーションブックエクササイズ1は33から40小節目をプレイしています。こんな感じですね。ここでは安定したバスドラで行えることがポイントですね。次はハイハットのみ伴奏でスネア、キック同時がインプロです。シンコペーションブックエクササイズ1は一巡して頭の1小節から8小節目をプレイしています。こんな感じですね。あまり聞かないサウンド組み合わせで面白いですね。最後7つ目は3点同時でインプロです。ただここでは伴奏として左足でハイハットフットクローズを踏んでいます。ですので右手をライドシンバルに移動してみましょう。シンコペーションブックエクササイズ1は9から16小節目をプレイしています。こんな感じですね。より周期的な感じが少なくなりましたね。いかがでしたでしょうか。本来はインプロビゼーション、即興なので、このようにあらかじめ決められたことはやらず、マークの意向に反してしまうかもしれませんが、各組み合わせによるサウンドの面白さや、より長くビートを捉える練習としておすすめです。これに一つずつ慣れてきたら、自由な発想でメロディーを歌うかのごとくドラムができたらとても楽しいですね。いずれのパートもリラックスして叩けること、しかし失敗を恐れずにクリエイティビティになることをマークは重ね重ね言っています。今回ご紹介した内容はあくまでもほんの一部でして、本書には合計3時間近くに及ぶ本人解説とバンドでのかっこいい演奏もついておりますので、ぜひご購入をお勧めいたします。今回のことが少しでもお役に立てれば幸いです。最後までご覧いただきありがとうございました。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。もしこの動画が良かった、ためになったと感じましたら、いいねしていただけると励みになります。チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。僕のメールマガジンがありますので、動画概要欄 URL からご登録していただきますと、毎週ドラムのこと、音楽のことをお届けいたします。メルマガ限定の特典もプレゼントしていますので、ぜひご検討ください。最後までご覧いただきありがとうございました。